こんばんは。こんばんは。ヤッホーヤッホー、ヤッホーヤッホー。こんばんは、こんばんは。こんばんは。東京からお帰り、ただいま。全然昨日帰ってきたんですけどね。もう一昨日なんだなと思ったら早いですね。経つのが、日が経つのが。ライブの後とかってめっちゃ早く感じる、特に。こんばんは。ね。こんばんは。700回目の訪問とかって書いてるけど、700ってすごいよね。700回やってるっていうことだもんね。考えられないね。こんばんは。東京楽しかった、ね、楽しかった。めっちゃ今振り返ってみて楽しかった思いますね。こんばんは。結構やっぱ足がさ痛くなったりするから、そう、足っていうかふくらはぎ、そうだから昨日寝るとき、昨日寝るときに、私が最近ハマっている炭酸柔らか足パックっていう、ふくらはぎに貼るシートみたいなやつがあるんですけど、それを貼って寝たんです、昨日。そう、本当はツアーの前の日に最後の1枚残ってるのをツアーの前の日に使っちゃおっかなって思ったんだけど、いやでもちょっと終わってから絶対足来るから、多分終わってからに取っとこうと思って、昨日そうやって、てか昨日てか今日寝たら、もうめっちゃね気持ちいいんですよ。それがもうスースーするんだけど、ふくらはぎが、そのスースー具合がもう半端なくて、もう体全身にこう染み渡る感じ、ちょっと体が涼しくなってくるの、寝てる時に。逆に寒いぐらいな感じになるんですけど、でだんだんこう寒くなってきて、もう足もめっちゃひんやりスースーなって、もうヒリヒリまではいかないけど、結構本当にすごくて、そうで、めっちゃ、しかもめっちゃいい匂いするんですよ。何の香りかはちょっと分かんないけど、めっちゃちょオーガニック的な、なんかちょっといい感じの匂いがして、めっちゃめっちゃいいんだよね、本当に。めっちゃスースー、本当にもうやばいです。だからそれ結構6時間ぐらい保つ、継続するんですけど、だから寝てる間ずっと本当にスースーしてる感じで、朝起きたらなんかちょっとすっきりなってるんだよね。めっちゃいいんですよ、それ。本当に最近ちょっとそれが私のお気に入りです。こんばんは。お気に入りのやつ、
いんですね、それが。そうね、なんかそういう、確かにそういうプチ贅沢はめっちゃいいですね。もっと早くは気づいてけばよかったなーって思うけど。はじめまして、はじめまして。靴下戻ってきましたか？いや、戻ってきてないです。あの、もういいな、いいかなと思って、別にいいです。そう、あの、そう、あの、私間違えて衣装の靴下を履いて帰ってきちゃったの、あのホテルに。で、自分の靴下を会場に、あの、置いたままにしちゃってて、あえて、何も言ってないです。次の日に靴下をマネージャーさんに返しただけ。あの、これ履いて帰ってしまったんで、あの、すいませんって言って返しただけで、自分の靴下のことは何も言わなかった。だから全然別にいらない。うん、怒られないでよかった。あ、意外とね、怒られませんでした。よかった。怒られるかなって思ったけど大丈夫でした。うん、こんばんは。靴下ね、靴下、いや、私結構靴下持ってます。だいたい結構もうめちゃめちゃ使ってて、そう、あんまりちょっと人様にはあんま見せられないような靴下ばっかりなんですけど、靴下結構意外と持ってます。でもなんかもうそろそろ新しいの買わないとなとは思ってるんだけどね。そう、でもなんか靴下ってさ、あるからさ、こう買わなくていいかってなっちゃうんだよね、いつも。あの、靴もそうなんだけど、洋服はそんなこと別にならないんですけど、靴もそう、靴下も、あの、まあいっかっていう、なんかあるし、まあ履けるから。別に靴下って正直ね、まあ正直あんまちょっと 見えないとか言ったらさ、まあおしゃれは足元からって言いますけど、あの、ちょっと後回しにしちゃう部分があるのね、私。そう、なんか、あの、あるから、まあまだまだいいかっていう気持ちいつもなっちゃって、そうだからね、ちょっと買ってなかったんですけども、そろそろやっぱちょっと買わないと。あの、やっぱこういうね、忘れてしまうっていうこととかもあるかもね、これからまたあるかもしれないから。そうなった時に、そう、あの、いいように、あ、そうなってもいいように、あの、めっちゃ綺麗なやっぱ靴下持っておきたいなっていう、あの、はすごい思いましたね。やっぱ優先順位がやっぱ服になっちゃうんだよね、本当に。靴とか、私だからもう、私結構同じスニーカー履きがちなんですけど、そう、この間、あの、母親に会った時に、あの、そのいつも履いてるスニーカーを履いていたら、あの、本当にもう、じゃあ半分怒られたぐらいな、なんかもう新しいの買いなさいって言われて、もうちょっとあまりにもこの使ってるこのスニーカーすぎて、あの、もう新しいの買いなさいっていうことをすごい言われたぐらい。てか、まだ履いてるの、その靴って言われました。だから私はあんまり覚えてないけど、多分室に入る前から履いてる靴っぽい。あの、
そう、いやしもっと最近買ったような気がするんだけど、それまだ履いてるのって言われたってことはお母さんが見覚えあるっていうことだから、ってことはそんな前から履いてたんだなっていう。まあでもおしゃれは足元からってね、ほんと言いますよね。でもスニーカーってさ、私わかんないんだよ本当に。なんかどういうスニーカーがいいかとかっていうの本当にわからなくて、そうだからね、結局やっぱ今履いてるやつが一番いいなってなるんだよね。いやそうなんだよ、履き慣れたのがね一番なんだよ結局ね。いや新しいの買ったら買ったでそれを履くんですけど、買うまでどのスニーカーがいいんだろうとか、このスニーカー、このスニーカーって可愛いんだけど果たしていつも着る服に合わせることができるんだろうかとか、なんかそのファッションとして見た時にいい感じにこの靴をいろいろ履き回せるのかっていうのとか、そういうなんか分かんなくて結局買わずに、なんか踏み出せないスニーカーって、踏み出せないし、買ったとしてもめちゃシンプルな、もう白とか黒とか、私がいつも最近いつもというかずっと履いてるのが紺色の本当シンプルなスニーカーなんですけど、そうだからちょっとなんかおしゃれなスニーカー、そのデザイン系のスニーカーとかも欲しいなって思うんだけど、なんかわからないんだよね何かっていうか、靴も種類多いじゃんめちゃめちゃ。いやでもね、靴をこだわりたいっていう気持ちはあるんですよ、ずっと昔から。靴を好きな人って好きじゃないですか、めちゃめちゃこだわる人ってめちゃ好きじゃん。で私もやっぱ靴とかにもこだわってみたいってすごい思うし、靴こだわったら絶対毎日楽しいだろうなとか、外出るのすごい楽しい、ルンルンして楽しいだろうなとかすごい思うんだけど、何の靴がいいかどんな靴がいいかわかんないんだよね。そう、なんかワクワクした気持ちとかなりそうじゃん、外とか出るときにさ、あ今日はこの靴履こうとか、あ今日はこのねファッションだから、じゃあ今日はこの靴履こうとか、そういうのとかいいなって思うけど、まあ、そんなたくさん買えないし、そうだからまあ 1,2 足買うとしたらどんなスニーカー買ったらいいんだろうなとか、なんかわかんないんだよね。だから結局買わないで洋服買っちゃうっていう、まあそういう話ですね。うん、そうだよ、レッスンのシューズもね最近本当に買い替えたんです。ずっと同じものを使ってて、新しくしたのも真っ白の体育館シューズみたいなやつ買いました。無難かなって思って、結構軽いし、渋谷のステージでリコチとハート作ってたら立ち位置狂ってなかったなんて。いや違うのあれね、いや本当にね、なんかそのそう一杯の水の時に2番からすごいフリーだったんですよ。だからこう皆さんにこうわーって手振ったりとかしてたんですけど、そう2番フリーで、2番始まってからリコちゃんとそうこうやってハート、リコちゃんがこうハートやってくれたからハートこうやって作ってたんだけど、そうもう少しで、そう私本当に反対側、下手側でリコちゃんとこうやってたんだけど、なんか上手側に行ってカメラこうそこでね撮ってもらうっていうタイムがあって、そこ絶対自分がそっち側に行かないといけないっていう割り振りみたいなのがあってそこほんとギリギリになっちゃって、迷わなくてリコちゃんとハート作って
私行かないとって思ってうわって走って行ったっていうさ、それだけです。うん、なんかタイミングがそう難しくて、もうちょっとなんかちゃんとハートしたかったけどできなかった。悲しい。そうそう、みんなね、その人のさカメラの割のところまで把握してないからさ、みんながどのタイミングでどこの場所で歌うかとかっていうのが分かんないからさね、ちょっとそこはあれ難しかったですけど。こんばんは。じゃあやりますか、鈴木強化計画。今日はちょっとまあやったことあるやつなんですけど、2つあって、ちょっとどっちか皆さんに決めてもらいたいなっていう。今2つここに置いてあるんですけど、 A か B かっていう、こっち A こっち B、 AB AB で適当に決めてください。 A が1番でB が2番で、どっちでもいいんで、ね、なんか決めてください皆さんが。どっちか決めていいんだけど、なんかもう皆さんに決めてもらった方がいいかなと思って、どっちでもいいんでとりあえず投票してください。うん、どっちになるかはわからない、でもどっちもやったことあるやつです。どっちでもいいよ。五。4 3 2 1 0。ドゥーン。あ、 B ってこと？ B じゃこっちだ。てか半々ぐらいですね。 B こちらです。でこれ結構前にやったことあるやつなんですけど、プロポーズの言葉を君に捧げよう、結構これ面白かったやつです。もうやり方的にはもうやったことあるから、うん。ちなみに A は毎度おなじみっていうゲームでした。こんばんは。これでもね、結構前だったから見たことないっていう方もいるかもって思うんですけど、たった今考えたプロポーズの言葉を君に捧げようっていうやつ。これは結構これ難しいんだよ。結構これ難しいんだよね。そう、これはまあカードがいっぱいあるんですけど、そのカードを自由に組み合わせて最高のプロポーズの言葉を作りましょうっていうゲームなんですけど、あ、これね難しいな本当に。うん、まずね、自分の元に初期カードっていうものが固定で6枚絶対あるんです。1,2,3,4,5,6。この6枚の、これいっぱいいろんなのがか、いろんなのが書いてあって、裏も使えるし、こ
こういうのがね、裏もいろいろこう使えるんです。回してこう使えるんですけど、これが個展の初期カードっていう6枚、これは必ず絶対自分のところにあるんです。で、こちらに超絶たくさんこの単語カードっていうカードがあります。例えばちょっと今1枚引いてみて、どう、こう地獄とかなんかこう単語が書かれてるいろいろのカードがここにいっぱいあるんですけど、そう、この単語カード6枚引くんだ。このいっぱいあるこの単語カードを6枚引きます。で、この単語カード6枚とこの初期カードをがいっぱいこう書かれてるんですけど、うまく組み合わせて最高のプロポーズの言葉を作りましょうっていうゲームです。これ結構面白くて難しくってすごいことになったんですけど、前回時間は20秒にしたんだよね、確か。前回は本当は10秒なんだけど、ゆっくり10秒本当は、親がいて親がゆっくり10秒本当は数えるんですけど、ちょっと親いないので一人だから20秒にして、20秒間の間に全部使わなくていいんですよ、カード。この初期カード6枚、単語カード6枚で好きなように組み合わせて最高のプロポーズの言葉を作りましょうっていうゲームです。そうで、最後に、そのプロポーズの言葉を読み上げて、最後に結婚しようと言いながら自分の指輪を、皆様に差し出しますということです。組み合わせ次第。そう、なんか単語カードもこのね、6枚引く単語カードもなんかあんまりいいのがなかったら、この初期カードだけでも組み合わせていいらしい。この初期カードだけで組み合わすことも可能らしいです。何枚でも全然いけるっていう。だから最悪はもう時間ないし、ちょっと組み合わせ難しいってなったら、こっちだけで作るっていうことも可能なんですけど、でもなるべくさ、これだけっていうのはさ、ちょっとあんま面白くないから、なるべく単語カードは絶対混ぜたいなって思います。でもこれさ、時間が結構短いんですよ、20秒って。だから今日パニックになったらすっごい変な文章になっちゃうんだよね、これ。これだから5回やって5回やるんで、まあ、いいって、ありかなしにしよう。じゃあ5回やるんで、そう、5回中3回、今のプロポーズありが5回中3回以上だったらクリアって感じでにしようかな。前回もそうだった気がする。そんな感じで、そう、ありかなし、これ別にいいんじゃない、いい感じじゃないって思ったらありに投票してもらって、そうはちょっとなしだなってなったら、それはもう自分のこの自分次第です、それは。って感じでお願いします。ちょっとね、このね、初期カードのこの6枚、これ裏表あって結構ね、ちょっと見とかないと先に。これね、いやめっちゃ面白いんです、これ本当に。いや前回ね、結構なんかすっごい変なプロポーズになっちゃって、これ僕シリーズ、これ僕シリーズで、これ君の、君あ、僕めっちゃ多い、あ、これ、え、僕、あ、これか、じゃあ行きますか。
これね、いや時間もうちょっと長くしたらダメですか？これ20秒って結構短かったんだよな。ゆっくり10秒25秒はダメですか？25秒にしたらちょっとね、これ結構これ本当に25秒にしていいですか？間違った、30秒でもいい？30秒でいいですか？ちょっと30秒がいいかも。いや本当にちょっと早いんだよ、これ組み合わせるの大変なんです、これ本当に。先にカードを6枚引いて、単語カード6枚引いてからスタート。じゃあ30秒にします。じゃあ引くよ、単語カード1、2、3、4、5、6。よし、じゃあせーのスタート。やばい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 、待て、あ、どうしよう、あ、全然できない延長したい。待って、これだけでちょっと、お約束、もう全然意味わかんないんですけど、全然意味わかんない。え、いい？じゃあ全然意味わかんない組み合わせ今。全然ほんと意味わかんない、もうマジで意味わかんない。これすいません、20秒延長させて、お願い。ダメですか？20秒。1回目なんで、お願い。20秒でも厳しいかもしれないけど、ちょっと20秒、厳しいかもしれないけど、これでダメだったらもうもうダメってことでいいんで、せーのスタート。捨てる。意味わかんない、しかも2枚しか組み合わせられなかった。じゃあ行きますよ、せーの。僕の呪文をかけてあげるよ、結婚しよう。意味わかんない、もう
終わった。じゃあ1があり2がなし、スタート。ああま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 あ、まあ、今1問目ですね。1があり2がなし。僕の呪文をかけてあげるよ。結婚しよう。呪文なの？引いた単語カード見せて。神様がいるなら苦しい時おしとやかな、ドキドキする奇跡の呪文をかけてあげるよ。難しいって。まあこれね、まあ2ですよね。うん、そりゃそう、もう分かってるんだよ。私も2なのは分かってる。よし、じゃあまあ次リベンジ、リベンジ、次絶対いいやつにしますから、いい感じに、いい組み合わせるの。ちょっと30秒にしていいですか。あ、待て、今の結局45秒だったんか。40秒にしていいですか。40秒、ちょっと40秒でも難しいかもしれないけど、1分はちょっとさすがに長いんでかもしれないから40秒に。じゃあ単語ワード引きます。じゃあ行くよ、よーいスタート。だけの天使、いいかもいいかも。よし、まあ文章は作れた今回は。だいぶ初期カードの6枚に助けられております。じゃあいくよ。美しい君は僕だけの天使、なんちゃって、愛してる。結婚しよう。どうですか。いいんじゃない。じゃあ1があり2がなしでスタート。これは結構ちょっと可愛さもちょっと入ってるというか、これいいでしょ。待って、なんちゃ、いらんことしたかな、いらんことした可能性高いかな。いや、ちょっとさ、いいじゃんこういうの、なんちゃってとか入った方がなんかいいじゃん、可愛いじゃん。
ちょっとなんかユーモアな感じ、そうポップな感じで可愛いじゃん。ねえ、いいじゃんいいじゃん。美しい君は僕だけの天使なんちゃって、愛してる。5 4 3 2 1、悪くないでしょ。あ、1番、これは合格。あ、みんなありがとう。あ、分かってるわやっぱ皆さん。この何、あのちょっとさ、コメントでさ、照れはいかんとかさ、なんかさ、ちょっとさ、なんちゃっているとかさ、ちょっといい、ほら合格だったよ今。分かってるね。ちなみに美しい君は僕だけの天使なんちゃって、愛してる。これ初期カード、愛してるって初期カードなんですよ。これめっちゃ多分使えるこれ使えるね。うん、いや愛だよね。よし、じゃあこれはありということで。そう、あえて使ったのよ私はね。じゃあ次いきまーす。3 4 5 6、まだ、あ、40秒。せーの、スタート。待って、どうしよう。これちょっと深いかも。皆さん、この今から私の言う告白、ちゃんと意味をこう読み取ってもらえたら嬉しいなって思うんですけど、じゃあいくよ。離さない、君は僕だけの幸せな家、結婚しよう。深っ。じゃあ1があり2がなし、投票スタート。離さない、君は僕だけの幸せな家、ちょっとなんでちょっと2が多いの。これ深いじゃん、これ2多いのおかしくないかい。ちょっと、おかしいよ。
深すぎね、深いでしょこれそうなの、だって僕だけの幸せな家だよ君は。5 4 3 2 1 0、ドゥーン、69.9% になし。もうみんな分かってないな、ちょっと分かってないな、これのね、この深さ、こう分かってないね皆さん。家はダメだったのか。いや、みんなに響かなかった。そうか。ちなみに家と埋めてくれるかい。歩きながら幸せな、話さない、悲しい時、悲しい時よし、じゃあ次いきます。くれそうかも。40秒いきます。せーの、あんま余計なことをしたらダメ、余計なことをしたらいけません。はい、じゃあせーの、スタート。あ、もうこれはもうできたできたできた。あんま余計なことを してない。できました。ちょっと これは結構いいと思います。よし、じゃあいくよ。僕なんかより君のことを教えてくれ、結婚しよう。はい、1があり2がなし、スタート。これシンプルでいいでしょう。僕なんかより君のことを教えてくれ、結婚しよう。間違えたかもしれない。あれ、待って待って待って、逆の方が良かったの？え、
君なんかより、あ、そ、じゃあ違う、あれ、どういうこと、どういうこと、あ、そういうことか。前、私めちゃめちゃバカなことしてる。私は何を考えてんだろう。いや、そうだよね、これさ、プロポーズだよね。あの、なんか普通に ただの、 あの告白みたいな感じだと勘違いしてた。5 4 3 2 1、いや、これ2だよ。いや、待って、私今気づいたの、今気づいた、これ、待って、これさ、そうだよね、これプロポーズ、結婚するプロポーズだよね、これ。なのに僕なんかより君のこと教えてくれ、結婚しようはやばいね。そうか、あの、こんなんで結婚できないよね、普通に考えて。でもさ、でもさ、いや、みんな聞いてほしい。聞いてほしいんだけどさ、あの、な、あの、0日でその結婚する場合もあるわけじゃないですか。なんかたまになんか見るけど、そのなんあるじゃん、その交際0日みたいな、それそれそれ、あの、そのパターンっていうの一回踏まえて、あの、交際0日婚っていうのを踏まえて、あの、踏まえてね、この僕なんかより君のことを教えてくれ、結婚しようっていうのはありかなしかっていう、あの、それを踏まえてちょっと投票してみたいと思うんですけど、あの、僕なんかより君のことを教えてくれ、結婚しよう、これ、あの、交際0日婚でのプロポーズ。そう。ってなった時に、このプロポーズはありか、なしか。1があり、2がなし。で、投票スタート。それだよ、そのパターンだったらっていうこと。僕なんかより、君のことを教えてくれ。ねえ、青多いな、厳しいね。5 4 3 2 1、で、はい、なしです。待って、これは無理があった、無理がありました。いや、なしだよね。いや、うん、これはなしだ、すみません、これはなしですね。うん、ということで、もうこれ4問やった、増えちゃった増えちゃった、うん、あー、ちょっと、あー、もう3敗してるっていうことはもう勝ち目なし、勝ち目なしですか。ガーン、いや、待って、プロポーズだよね、うん、そうだ、うん、最後90以上バラエティチャンスあげる、だってバラエティチャンスちょうだい、私に、みんなバラエティチャンスをください。
じゃあ最後めちゃめちゃ良かったら、最後めちゃめちゃ良かったら、あのクリア。ラスト1億90以上最後めちゃめちゃ、いやこれね、単語カード当たり外れもちょっとあるんだよね多分。90ハードル高いよね。85は85以上。85以上はダメですか？うん。じゃあ85にします。85以上をめ、いや、で、これ皆さんあれだよ。自分正直にね、あのこれじゃあちょっと本当に、私もう本当にもうシンプルイズベストで、あのあんま余計なことしないで頑張ります。80、え、じゃあ80でもいいですか。80 じゃあ80ね、80以上だったら1億ポイント、やったー。じゃあちょっと6枚引きます。いいの来い、いいの来い。なんかあんまり良くない、あんまり良くない、この単語カード嫌だ。これじゃあもう勝ち目ない、私これもう勝ち目がありません。私はどうしたらいいでしょうか。引き直してもいい？だってさ、見てよこれ。これはどうやって組み合わせたらいいというの？ちょっとごもう一回、もう一回、ワンチャンス、ワンチャンス、もうワンチャンス引き、ワンチャンス引き、ちょっとお願いします。ワンチャンス引き、ワンチャンス引きお願い。ワンちゃん、ワンちゃん、ワンちゃんお願い、ワンちゃん、ワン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 です。1、待って、うなんで、なんでここさ、なんでなんでなんで1枚目からこうつながるの。1,2,3,4,5,6、じゃあもうもうちょっと、もうワンちゃん、ワンちゃん使ったからもう無理だよね、無理だよね、ちょっとね、もうちょっと一応聞いてみるけど無理だよね、ワンちゃん使ったから無理だよね、もう一度引き直すっていうのは無理だよね。あの一応だけ聞いてみるんですけど、にゃんチャンス、にゃんチャンス、おじいさんになっても、あのね、なってもっていう、その初期カードにそのなってもっていうその言葉がないから、あのおじいちゃんだけになっちゃうんだよね。しかもこれおじいちゃんなんだよね。お願いします、お願いします、にゃん、お願いします、にゃんにゃん。
にゃんチャンス、お願いにゃんにゃんです。もう一度、もう一度6枚お願いにゃん、お願いにゃんにゃん、いいにゃん、イエーイ。じゃあちょっともう一枚ちょっと引かせていただきますねよしよし、せーの、1、2、3、4、5。あ、もう素晴らしい言葉が並んでる。ちょっと待ってね。じゃあ、いきます。せーの、スタート。これは結構ちょっとカード多め。これはあの、まあシンプルです。シンプル、シンプルに来るな。うん、じゃあ行くよ、行きますあ、きっと君は僕の運命なのさ。君を大切にするよ。結婚しようよし、じゃあ1あり2なしで。君は僕の運命なのさ。君を大切にするよ。やばい、これは。待って。これはいいんじゃないかな。ストレートだね、確かに。ちゃんとカードもいい感じにつながって、5、4、3、2、1。めっちゃ叫んじゃった。 86%。 これはみんなやったー、イエーイ、クリアだ、クリアだ。待って、これさ、ねえ、ちょっと待って待って待って、合格なんだけど面白くないね。だってなんてことを言うんだ。え、だってさ、面白くしたら合格にならないじゃん。みんなだって分かってくれないじゃん。そうでしょ？だからちょっとこれはいい感じにつなげたんですよ。え、でもさ、めちゃめちゃいい。え、きっと、きっと君は僕の
運命なのさ。いいよ、大切にするよ。私ね、あのさ、にゃんチャンス、にゃんチャンス使ったらさ、めちゃめちゃいいの引けたんだけど、単語カード。え、ちょっと見てほしいです。全部なんかいい感じなの、本当に。素敵。きっと、幸せ、運命、なのさ、きっと大丈夫。さっきの何だったんだろうってぐらい、めっちゃ、なんかプロポーズにめっちゃさ、合いそうなカードして、がめっちゃ出てきた。これ引き強いね、引き強かった。おじいちゃんの見たかった。2、3、4。じゃあおじいちゃんのおじいちゃんので、じゃあちょっと作ってみますか。さっきのおじいちゃん。でもこれ作れない気がする。作れないよ。ちょっとなんかどうしたらおじいちゃん入れてで入れれるか。じいちゃんになってもとか、にな、あ、になってもがでもないからな。おじいちゃんに、おじいちゃん結婚しよう。あ、もうシンプルにこれこそもう本当にシンプルがいいのかな。うん。おじいちゃんより君を大切にするよ。結婚しようとか。おじいちゃんより君を愛してる。結婚しようとか。僕とおじいちゃんに結婚しよう。いいんじゃないこれ。あ、僕とがいいか。僕と、あれ今僕とって言ったっけ。僕とおじいちゃんになろうってこと。あ、ちょっと違うか。僕と一緒におじいちゃんになっていくこと言って、そしたら相手もおじいちゃんになっちゃうか。ちょっとじゃあ違いますね、これは。僕とおじいちゃんにってなったら、一緒におじいちゃんになっちゃうか。そっか。僕、僕だけのおじいちゃんじゃないよね。うん、難しいね、これ。やっぱ難しいなこれ。まあ現代だな、あるかも。まあ確かにね、まあ確かにそれはあるかもですね。いやでも難しい、結構
いやでもちょっと最後いけたから本当にありがとうございます。でも最後のシンプルにってすごい良かったよね。どう？良かったですよね。良かったですよね。きっと君は僕の運命なのさ。ありがとう、にゃんチャンス使わせてくれて。にゃんにゃんチャンス。にゃにゃにゃんにゃんにゃにゃん。いやー楽しかったです。これめっちゃ楽しいね。いや面白かったです。ありがとうございました。今日もにゃんにゃん、皆さんギフトありがとうございます。本当にありがとにゃ、ありがとにゃん、ありがとにゃんにゃん。フォローしました、ありがとうにゃん。あ、普通にありがとうって言っちゃった。ありがとにゃんにゃん。タワーのお誕生日タワーのお礼なんですけど、もう少しだけ待っててもらいたい。今ちょっと作ってて、もうちょっと待っててください。ごめんね、にゃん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 。いや今日も皆さん盛り上がっていただきありがとにゃん。にゃんのおかげで、うれにゃんうれにゃん。じゃあ、終わります。13位、クロポンさんありがとうございます。12位、ギルスさんありがとうございます。11位、ドグラスさんありがとうございます。10位マツくんさんありがとうございます。9位サキさんありがとうございます。8位アルマサトリアさんありがとうございます。7位田辺さんありがとうございます。6位カズイさんありがとうございます。5位ラブリー48さんありがとうございます。4位お金持ち先生ありがとうございます。3位リカさんありがとうございます。2位マキマキさんありがとうございます。1位は配信ありがとう、ありがとう。やすべーさんでした。ありがとうございます。皆さんギフトもたくさんありがとうございます。では今日も一日お疲れ様でした。またねー。バイバーイ。